ようこそ、もっと知りたい話題へ。ナビゲーターのウニです。皆さんは UFO や宇宙人といった非科学的なものの存在を信じますか？近年、急激に宇宙開発や未確認飛行物体の調査に取り組む国が増えたことから、一昔前のオカルト的な発想は薄れがちとなっていますが、それでも不可思議な映像や写真は後を絶ちません。ということで、今回は世界に散らばる宇宙人の生身の姿を捉えた衝撃的な写真を7枚ご紹介します。写真の真偽はもちろん、出どころさえ定かではないものもありますが、非常に興味深い写真を集めましたので、最後までお楽しみください。1、アメリカの新刊タブロイド紙に掲載されたエイリアン。1枚目はアメリカ合衆国やカナダ向けに発行されていた週刊タブロイド紙ウィークリーワールドニューズから1990年10月30日に掲載された写真です。超自然現象や超常現象に関するフィクションに紙面の多くを割いていることを特徴としていたウィークリーワールドニューズ、写真の中央にファクト・オブ・フィクションと問いかけている時点でフェイクの可能性は高いと言えるのかもしれません。とはいえ、映画エレファントマンの場面を彷彿とさせるようなモノクロの写真は、全員がサングラス姿というさながらボディーガード的に周りを囲む男性たちの影響で、非常に臨場感がある写真と言えるのではないでしょうか。2、ハイカーグループが偶然撮影したエイリアン。2013年、ブルガリアのリラ山脈とロドビ山脈に挟まれたユンドラという牧草地帯で奇妙な写真が撮影されました。撮影したのは一般のハイカーグループです。彼らが語るところによると、ハイキングの途中で木立の中に人らしき姿をした何かがいるのを目撃したため、持っていたカメラを向けてシャッターを押したところ、その直後に人影は消えてしまったため気のせいだったのだろうと思い、その時点で写真は確認しなかったとのことです。ところが、家に帰って写真を確認してみたところ、とても人間とは思えない奇妙な何かが写っていたのでした。この写真について、海外の UFO ファンらからはグレー型エイリアンだとする声が上がっているものの、この人らしきものは周囲の木立などから推測するとかなりの長身であることがわかることから、子供ぐらいの大きさしかないとされているグレー型エイリアンの特徴には当てはまらないと語る識者もいるようです。とはいえ、写真の信憑性も含め、この人影の正体は何なのか、今も結論は出ていないとのことです。3、ブラジルの極秘調査機関オペレーションプラート。この写真は2人の英国人観光客が2011年にブラジルのアマゾンに旅行に訪れた際に撮影したものです。彼らが子供たちを撮影していたところ、背後にある林の中に宇宙人のような人影が映っています。英国人旅行者らはすぐさまこの映像の鑑定を超常現象研究者であり作家でもあるマイケル・コーエン氏に依頼したところ、コーエン氏はアマゾンの多種多様な生態系は宇宙人にとっても大変興味がある場所だとし、調査していた可能性があると述べたとのことです。加えて、コーエン氏はこのエリアは様々な超常現象が起きる場所としてブラジル政府によるハイレベルな調査区間になっていると説明した上で、ブラジル軍が政府の依頼を受け、オペレーションプラートと呼ばれる極秘調査が行われている可能性が高いとも語っていたようです。コーエン氏が述べたオペレーションプラートとは、政府主体で行われる超常現象調査機関と考えられています。ブラジル政府はオペレーションプラートの存在を否定しているようですが、ブラジルでは異星人や UFO の存在を信じる人の比率がとても高いということだけは確かなようです。4、アメリカを震撼させたロニーヒル事件。アメリカのノースカロライナ州でロニーヒルという14歳の少年が自宅の裏庭に着陸した UFO を目撃し、中から現れた宇宙人の撮影に成功したとして全米を騒がせたロニーヒル事件。時は1967年、
場所はアメリカのノースカロライナ州。ロニー少年が目撃した全長1メートルほどの宇宙人は、腰にベルトのついた銀色のスーツを身にまとい、緑がかった頭と細長い手足を持ち、大きな目は輝いていたとのこと。そしてロニー少年に近づいてくると、4メートルほどのところで立ち止まり、手に持っていたロートのようなものを地面に差し込み、すぐに引き抜き、けたたましい騒音とともに空に帰っていったそうです。事件後、ロニー少年はマスコミに撮影した写真を送り、写真は超常現象研究家ジョン・A・キール氏がチェックし、非常に鮮明な写真は人形などを使ったインチキではないと判断されたとしています。加えて、ロニー少年はボーイスカウトでアシスタントパトロールのリーダーを務めており、正直で勤勉、聡明な少年として高い評価を得ていたことから、この事件の信憑性は高いとされたようです。昭和の UFO 専門誌には、撮影された宇宙人の写真とともに必ずと言っていいほど掲載されていたロニーヒル事件ですが、事件の真相は今も不明となっています。5. イギリス人作家ニック・レッドファーン氏の匿名写真。1994年、アメリカ在住のイギリス人作家ニック・レッドファーン氏のもとに匿名の郵便物が届きました。2007年、レッドファーン氏は自身のブログに郵送されてきた奇妙な写真を掲載したところ、多くの人がエイリアンだと認識し、一部の人からは未知の爬虫類ではとの意見も寄せられたとのことです。しかし、当のレッドファーン氏はエイリアンとも未知の爬虫類ともみなしておらず、誰かの気楽ないたずらと捉えているようです。とはいえ、勝手に送りつけられた奇妙な写真に不安を覚えていたレッドファーン氏は、自身の安心を得るためにこの奇妙な写真をブログで公開し、共有したかったと話しています。1984年よりフリーランスライターとして UFO 雑誌への寄稿を開始したニック・レッドファーン氏は、英国政府が隠蔽する UFO 資料やアメリカの FBI の UFO 資料にも着目し、暴露本を次々と表している人物です。そのレッドファーン氏に匿名希望者は何を告げたかったのか、真実は闇の中となっています。 6. 深海のエイリアン？もしくは人魚？2012年7月、アメリカ海洋大気庁ノアが突如、伝説の人魚が実在するかどうかをめぐり、人魚の存在を裏付ける証拠はないと公式見解をウェブサイトに掲載しました。唐突な発表は世界中を困惑させたものの、ノアの報道官は、最近人魚についての質問がいくつか寄せられたためと回答していました。その詳細は2009年頃からイスラエルのハイファ地区キリヤットヤムで、数ヶ月の間に何十件もの人魚目撃例が報告されており、その証言の多さに注目した地元自治体が、人魚の実在を証明できる動画や写真が撮影できた場合、100万ドルの賞金を準備すると表明したことから、かなりの騒ぎになっていたようです。そんな中、2012年3月に地質学者と元ノアの生物学者が乗り込んだ海底調査艇が人魚に襲われるという事件が発生し、5本指が確認できる水中生物が調査艇に体当たりする動画が世界中に発信されました。水かきがはっきりとわかる手と大きく落ちくぼんだ目が特徴的な全体像は、人魚というよりはエイリアンにしか見えないように思うのですが、皆さんはどう思われますか？ちなみに、この映像はフェイクだったとの情報もあるのですが、今もその存在を信じる人は少なからずいるようです。 7. ブッシュ前大統領を監視するエイリアン？ロズウェル事件やエリア51など、何かと UFO との関係が噂されているアメリカ国家や政府ですが、2008年、衝撃の映像が世界を駆け巡りました。その映像は、ブッシュ前大統領がホワイトハウスの中庭でガラス戸の扉を背に演説を行った様子を捉えたものなのですが、そのガラスに人間の影とは思えない生物が映っていたのです。大統領の左肩付近に見える白い肌で大きな黒い瞳は、人間にしては異様すぎるグレー型エイリアンのような姿をしています。
しかもこの生物は微動だにしないため、アクションの多い演説中のブッシュ前大統領の影でもマスコミ人の影でもないことははっきりしていると言えるでしょう。この映り込んでしまったものは窓の前にある物体がガラスに映った反射像でしかないという見解もあるものの、今も正体は不明のままとなっています。宇宙人は本当に存在するのか。今回は世界に散らばる宇宙人の生身の姿を捉えた衝撃的な写真をご紹介してきました。宇宙人の存在について20世紀を代表する SF 作家アーサー・C・クラーク氏は2つの可能性を示唆し、宇宙にいるのは私たちだけか、そうでないか、どちらも同じくらいゾッとすると述べています。宇宙人は本当に存在するのか。その答えは誰にもわかりません。しかし科学者の中には、広い宇宙には地球に似た星が必ずあり、そこに宇宙人が住んでいると考えている人が少なくありません。無限の広がりを見せる宇宙空間は専門家ですら知らないことだらけです。だからこそ地球外知的生命体の存在をきっぱり否定することは容易ではないと言えるのでしょう。宇宙開発の機運が高まりを見せている昨今、エイリアンの存在を確定する何かが発表されるのは今日この日かもしれませんね。それでは最後までご視聴くださいましてありがとうございました。またよろしかったらグッド評価、動画を見て思ったことをコメント欄へお寄せください。では次回の動画でまたお会いしましょう。バイバイ、またね。